っていく？このつも服を出したらうるさいな。料理係なんで任せます。平たく。はい、じゃあ。俺あっちこっちのは登りやすいな。あ、いいじゃん。いいじゃん。いいサイズだよ。なんだよ、大騒ぎしろよ。今の。おー、釣れた釣れた。動画撮っていい？おー、見せて見せて。いいサイズ。いいねいいね。写真も撮ってくれよ。なんかいい出方したよ。でかいね。見たんだよね、今。広い。違う川。よいしょ。ここにしよう。やっぱ流木かな。すごいねこれ。はい、うわ、重っ。矢印削るよ。なんで縦に割るか知ってる？知らない。転がっていかないように。なるほど。天才かな。
かなりの調子で。はーい。いいね。いいね、いいね。大将、やってますか？美味しそう。お、なんだっけ？冷や汁風冷や汁風ごまつけ麺。ごまつけ麺。美味しそう。うまそうじゃん。あ、うまっ。うまい。ううまい。じわじさん始まった。じゃあ釣り行きますか。いいよ。なんかね。でかいね。高です。イエーイ。お疲れ様でーす。イエーイ。あー、うまい。うまい。これは結構よくできてたまらん。うん。くるみをどうしたんですか？る。くるみを軽くローストしてから砂糖で絡めて煮詰めてもう水分飛ばすやつ。体に悪いやつ。美味しそう。いただきます。まだよ。うわ、うまっ。おいしい。おお。大きい切り身の方は釣り名人。ああ。じゃあもっとこない。ピンチマン。そう。
い味がいい味出たわけや。昨日取った平竹。いい匂いじゃん。平竹ね。いい匂い。これいつだってなかなかわかんないですよね。大丈夫。非常に赤いところにバック。思ったより深かったな。